皆さんこんにちは。こんにちは、今日はスタンダードどの種目にも言えると思います。もしかしたら、どのスポーツにも言えるかもしれません。体幹コントロール法というのをご紹介したいと思います。早速行ってみましょう。はい、それでは、今日ご紹介する体幹コントロール法なんですけども、過去の動画に体幹の鍛え方という動画をアップさせていただきました。その体幹を鍛えるという動画とはまた今回は違ったアプローチの仕方、体幹をコントロールするっていうのが、メインになります。で、体幹っていうと大体みんなこの辺とかをイメージすると思うんですけども、確かにここも体幹ちゃ体幹なんですけども、今回特にメインになってくるのは重心っていうものになります。重心ですね、重心っていうのは重りの中心になります。重りの中心、人間の体はね、頭のてっぺんからつま先まで全てにおいて重さがあります。で、その重さの中心を司っている部分というのが大体の確率で骨盤のあたり、皆さんがよく聞いたことがある丹田って言われる部分が、重心っていう部分になるんですけども、そこのコントロールの仕方によって、頭のてっぺんからつま先までスムーズに動かすことができますよという、ポイントになってくると思うので、体幹が弱いんだよとか、お腹締めてとか、首長く肩下ろしてとかっていうふうによく言われる方は、そういうのはまず取っ払って自分の重心っていうのを理解する、きっかけに なればなというふうに思います。早速やっていきたいと思います。はい、それでは、何段階かに分けて、体幹コントロール法というのをご紹介したいと思います。壁とかドアノブ、もしくはテーブルとか椅子のようにこうやって支えられるものがあると、より安全なので、そこにいながら、動画を見てみてください。はい、まずはじめに、レベル1ですね。レベル1は椅子がある側の足に立っていただいて、手ついていいです。手をついて反対の手と足でこのように足を持ってください。で、持つ場所は足首でもいいんですけども、できればつま先ですね、つま先の先端部分を持っていただいてこのように立ってください。まずレベル1はこれです。とてもシンプルですね。で、この形の時のポイントとしては、横から見た時に股関節ですね、これがくの字になっていると効果が全くありません。しっかりと骨盤が前の方にぐいーっと反って、背中側の空間がちょっとできるぐらい前に張り出してあげるといいと思います。そうすると、太ももの前から股関節の部分がすごく伸びている感じがあると思います。もう一つのポイントとしては、膝がこうやって開きすぎても意外と太ももの筋肉の伸びが逃げてしまうので、膝はできるだけ揃えてあげるような感覚でいてあげた方が、太ももの前はストレッチが効くと思うので、まずこれをやってみてください。反対もやってみたいと思います。つま先を持ってしっかりとまっすぐ立ちます。股関節がくの字にならないようにしっかりと骨盤をぐっと出した状態のままで立ってみてください。あまり無理しないように痛気持ちいいところで、止めとくっていうのがポイントになります。どうしても膝が痛くてここまで曲げられないという方は、足にタオルとかを巻いてこういうふうにタオルを持った状態でこのような形でキープするのも悪くないと思います。はい、続きましてレベル2になります。レベル2は、レベル1の形を作っていただいて、次は乗っている側の足になりますね。今僕たちであれば左足ですね、左足をつま先が椅子の方に向く状態、はい、こういう状態ですね。はい、この形になります。でもおへそは今皆さんの方に向いているように
このように開いてあげる。これがポイントになりますね。つま先の向きはこちらなんですけども、体はちょうど90度ぐらい向いてあげるような感覚でいてください。で、この状態をキープした状態で体を45度ぐらい倒していきます。はい、こういう形になります。これがレベル2になります。この時のポイントも股関節をこのように引いてしまったり、おへそがフロアに向いてしまったりすると効果がだいぶなくなってしまうので、しっかりと骨盤を入れておへそを正面に向けてあげる。はい、これがとても重要な形になります。はい、反対もやってみたいと思います。足を持っていただいて、立っている方のつま先は開いてあげる。おへそも開いてあげる。体を約45度倒していただいて、骨盤をぐっと前に出してください。この時に立っている側の股関節がちょっとグラグラすると思いますが、このグラグラがとてもポイントになってくるので、力まずにどこに立ってるかなっていうのを感じながらやってみてください。はい、OK です。はい、続きましてレベル3になります。レベル3は今のレベル2の形を作っていただいて、つま先やおへその向きを気をつけて、45度まで倒したと思うんですけど、レベル3の場合は体をそのまま平行にフロアに対して水平になるところまで倒してください。これがポイントになります。この時もバランスがどうしても悪いので、怖くなって股関節やおへそを下に向けてしまったりしてしまうとバランスが悪くなる。要は効果がなくなってしまうので、しっかりとぐーっと張り出しておくのがポイントになります。この状態で、余裕がある方は、この僕のこのベルトのバックルですね。ベルトのバックルを見ていただくとわかると思うんですけど、このバックルがかかと側にしっかりとグイッと、わかりますかね？あっち側に引っ張るような感じでいてあげると、太ももの内側、もしくは太ももの後ろ側が結構伸びる感じがあります。これが感じられると効果がすごく得られているので、試してやってみてください。はい、一旦戻ります。はい、それでは反対もやってみたいと思います。片足に乗って、もう片方の足はつま先を持ちます。つま先を開いて、おへそも正面に向け、体を倒していきます。はい、この時に自分のおへそや丹田の部分がかかとの方にぐいっと寄るように刺激を与えてみてください。これがポイントになります。これが慣れてくると、こちらの手ですね。支えてる方の手を離しても多少立てるようになってきます。はい、このような形になります。はい、それではラストですね。レベル4になるんですけども、このレベル4は最終的にはどういう形になるかというと、足を持っていただいて、つま先、おへその向き、そして体を倒すっていうのができるようになってきたら、手は持ってても大丈夫です。手は持っててもいいんですけども、こっちの足を持っている側の手を離すことで、足と体がまっすぐにフロアに対して平行に、自分の体が T の字になるような感覚でいてあげる。これが重要になってきます。この足を上げておくことで、お尻の筋肉も刺激が入り、つま先から頭のてっぺんまで、自分の体は重さを持っているので、それをコントロールするためには、これぐらい開いてあげてもバランス取れる必要があります。この状態で手を離しても立っていられると合格です。多少グラグラしても構いません。はい、このような形になります。
はい、それでは反対もやります。つま先を持っていただいて体を倒していきます。ぐいーっと倒していきます。この時に自分の丹田の部分ですね、僕であればベルトのバックルが例えばつま先の方、こちらですね、わかりますかね、つま先の方に行った状態で足を離してこちらの手も離してしまうとかなりの確率で立てません。これはとても難しいので、しっかりとベルトのバックルがかかとの方ですね、わかりますかね、ちょっとグイッとかかとの方に移動させてあげて足を伸ばして、で持っている側の手をしっかりと離してあげたりするとバランスよく立てるところを見つけることができます。はい、こういう感じになります。はい、皆さんいかがだったでしょうか。今回は体幹コントロール法というのをご紹介させていただきました。これ初めてやった時、僕たちもそうなんですけど全くできませんでした。で、新しい感覚、要は日々自分の体の調子とかっていうのは変わるので、今日はうまくいった、次はうまくいかなかったっていうことは当たり前のようにありますので、難しいのはこのエクササイズの、形ではなく継続してやってくれるってことですね。継続してやることがとても難しいと思いますので、最初は3日でいいです。3日頑張ってやってみてください。そうするとこのエクササイズやった後、直後もしくは数分後にこうやって足を上げた時に、あ、なんか軽い気がするというふうな効果が得られるので、ぜひとも足腰が重いなとか硬いなとか最近運動不足だなっていう方はぜひともやってみてください。それでは皆さん頑張ってください。